あー何それ。わかんないよ。はい。はい、石川さん。あえカンフーパンダ。カンフーパンダ。シャウヤ近い近い。はい。はい。はい。それはね。はい。Now news 的杜绝，大家好，新年快乐！我们是 Ballistic Boys。大家好，我是宋俊立树。大家好，我是立野，我是未来，我是荣代，我是刘信。我是贾酱，我是夏红。我们的新歌 Animal 请关注一下，然后 Animal 的 music video 在 YouTube 上有，请关注一下。然后我们一定马上回来台湾，我们爱台湾，新年快乐！国民姐夫啊，披拉的师弟团 Ballistic Boys 是由日高龙泰、加纳嘉奖、海找流星深扑、未来奥田立野、松井碧树、沙田将红等7人组成。他们曾于2019年10月首访台湾宣传，7人睽违1年多抽空接受 Now News 视讯访问，问候好久不见的台湾粉丝。访问中意外发现这几位日本男孩竟然不知道在台爆红的天竺鼠车车，面对大哥的老婆更是毕恭毕敬的喊出林志玲呢。Now News 的粉丝们，大家好，我们是 Ballistic Boys。乌西朗，哦，乌西朗， 50啦。哦，50啊？为什么会记这个？そうですね。めちゃくちゃ美味しかったです。多少钱？多少钱？多少钱？好记哦，啊。我们大家都是记跟钱那个诗有关的。はい。食べるのクソ好きなグループ。小笼包，小笼包，醤油是辣油，小笼包。醤油是辣油，柚子胡椒。柚子一个。はい、じゃあ行きますよ。これはあ、はい。行きましょはい、じゃあ赤堀さん何でしょう？う。羊のショ微妙な。そうや。啊，不对不对不对。好了好了。そうやろ。もう一回あそうOne more time, one more time。誰？何それ？わかんないよ。知道人家知道。哦，马德桑何でしょうか？ハムスタ天竺鼠没错，但是不是它的那个，不是它的店。ハム太郎。ハム太郎。お前しかも絶対ハム太郎ちゃうやろ。動物は。はい、じゃあこちらは不正解ってことで。ハムスターですが、要跟他讲正解。ハムスターですが、これは最近人気のモルカーです。そうなんだ。人気ないよそれ。ー。どこの国だろう？余裕が。那第二题哦，はい、行きます。はいはい。ごめんなさいか。じゃあ、日高さん一番早いです。はい。何でしょう？刃の。はい。没错，就是鬼灭之刃的一之助。はい、正解です。あれじゃん。じゃあ俺ねこれ他の人いますか？はい。はい、砂田さん。進撃の巨人。はい、正解です。いや、思った。多分進撃これ進撃の巨人のしかも最終話で。あいつかな。あれだ。はい。はい。じゃあ、加納さん何でしょう？夏の滞在。七大罪。正解です。何それ？いい回りまで。はい。はい、石川さん。あ呪術廻戦。正解です。そこですね。すごいな。すげえ。カンフーパンダ。カンフーパンダ。シャウヤ近い。シャンシャン。シャンシャン。じゃあ上の動物園。我想问一下刘星，
立野跟丽树是都没在看动画。そうです。没错，看看，不太熟动画。好，那现在接下来2题是加分题，就是跟动画没有关系，然后请就是给你们機會搶答看一看這樣。那要聽完題目，要聽題目。ちょっと待ってください。もう一回いきます。今結構みんな同時に。題目是請猜一個台灣領域人。好，3、2、1。林志玲さん。正解です。好，最后一题其实是就是在日本当地也很夯的一个海外的偶像剧这样子。はい。それはね。はい。流星最看的，刚看的，好，那流星最看。じゃあ貝沼さんお願いします。これ答えたらみんな引っかかります。愛の不時着。愛迫降。正解です。韓国ドラマ任せてください。刚刚比完呢，那就是队长龙泰的那个答对的次数最多，那就请龙泰有单独的镜头可以来宣传 Animal 30年。どうぞ。はい。新曲アイマン、すごくいい曲になっていまして、僕たちの少し成長した、大人な雰囲気だったり、新しい可能性を感じていただけるような楽曲になっていますので、皆さんぜひぜひチェックしていただけたら嬉しいなと思います。今年我们想开演唱会，因为去年不会演唱会，所以今年我们想一定马上回来台湾。我们愛台湾。台湾。ありがとうございました。加油加油加油！